それじゃあ簡単に状況を整理しましょう。ソフィア、ここにジェイルがあることは間違いないのよね。市内に入ってますます匂いは強くなってる、間違いない。そしてさっきの男の人、夏目暗号って言ったよね。そいつのことを軽く調べてみた結果、夏目暗号、文豪夏目漱吾の孫にして今をときめくラノベ作家、デビュー作プリンスオブナイトメアで爽快社大賞を受賞して華々しくデビュー。これがバカみたいに売れてんだよな。一巻だけで100万部突破。100万？それすごくない？ああ、デビュー作でこの部数なんてミラクル級の大ヒットだ。 SNS も確認してみたんだけど、ちょっと異様な状況よ。夏目の信者たちがいろんなとこで暴れ回ってるみたいなやつだろ。やつの本のキャラっぽい服を着てたって理由でその辺の人に殴りかかったなんて噂もある。ねえ、しかも誰もそれを止めないどころか叩いてる節さえあるわ。政宗像に張り紙をするような連中だからな。節度をわきまえないのもうなずける。駅前でもファンの熱気がすごかったね。まるで何かの宗教みたいに。ネットの掲示板にもこいつ専用のスレが毎日100件近く立ってる。称賛込めばっかだし、おまけに IP 調べたら全部仙台からだ。怪しすぎだろ。てか決まりじゃね？うん、確かに。まだ俺たちは奴の実力までは測れてない。もし本当にすごい奴ならジェイルもキングも関係なくて実力で勝ち取ってるってことだよね。いやけどキングの可能性だってあるだろ。それを調べるための調査だ。明日は夏目に的を絞って情報を集めようぜ。もし奴がキングなら渋谷のように改心された被害者がいるかもしれない。ああ忘れてたけど、一応刑事のおっさんにも状況の報告はしとくか。そうだね。何か別の手がかりを掴んできてくれるかもしれないから。それじゃ明日に備えて今日はそろそろ寝よっか。で、やっぱ俺らが上かよ。もうこれ外じゃね。てか狭くね。仕方あるまい。車の広さにも限界がある。それに言うほど悪くない。弟子たちが多くいた頃は狭いアトリエで雑魚寝など日常茶飯事だったからな。お前変にたくましいとこあるよな。てか普通に寝る流れになってっけど本当にいいのかお前ら。みんなで夜通しトランプしたり一緒に寝ながら星眺めるとかねえの？そういういかにも青春って感じのイベント起きねえのかよ。いやいや分かってるけど、もっとこう諦めろ龍二。明日も早いんだからさっさと休め。つかこの中に3人と1匹って暑くて寝れなくね。そうだな、真夏だというのに毛皮が目の前にあってはな。仕方ねえだろ、猫なんだから。猫じゃねえけど。男子うるさい。さ、左遷した。違う、そうじゃない、こうだ。